焼津港にある元漁具倉庫、今は焼津ポーターズという名前に変わりました。焼津にある家具会社がここで DIY 教室を開いています。イエーイ、この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。焼津市で家具を作っている会社 FPK 中竹です。女性や若い人の姿が目立ち、データ活用にも力を入れています。商業施設や会社向けの特別注文の製品をお客さんが工場で確認できるということも強みの一つです。FPK 長竹は避難所用のパーティション、間仕切りを作りました。避難所って言っちゃうと逆に防災倉庫にしまわれてしまうので、日常的にいろんな形でこう使えるように、組み方をいろんな形のもの使えて、体育館でいろんな用途で使っていただけるっていうような商品にしてます。これはどこでもクーモという製品。床は畳段ボールで作りました。柔らかくてとても座りやすいです。普段使いができて、日頃は子どもたちがいろんな形で使うので、有事の際には逆に子どもたちが組める、子どもたちが避難所のこういう間仕切りを設営できると。小学校の体育館の中に避難用のパーティションが作られました。この形は巨大迷路です。災害がなければ使われることのないパーティションが PTA のイベントで活かされました。子どもたちが遊び方を考えてくれたりしてるみたいで、それがすごい新鮮で、なるほど面白いみたいなものもいっぱい考え出してくれてます。家具メーカーとして地元のためにできることを探している中根社長。この日、焼津ポーターズという名前でよみがえった漁具倉庫でDIY ワークショップを開きました。みんなで焼津を盛り上げていくようなことが、で面白い施設とかそういうところにはぜひいろいろ関わって人が集まる賑やかな街になればいいなと思ってます。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。